was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. しっかり10時の枠を取ったので行ってきます。会場は渋谷の方にあるビルで、こんな感じで結構綺麗ですね。吹き抜けがいい感じです。出店者数がすごくて、こうやって幕を置いてくれてるのがかなりありがたいですよ、ね、じゃないとよく分かんなくなっちゃいます。いやー、美格ですね。ほとんどシミカさんだそうです。もう美格にこんだけ溢れた空間ってあんまりないんで、最高のイベントですね。吹き抜けからの光景はこんな感じです。親株が素晴らしいです。袋も可愛いっすね。すごい大ファンじゃないですか。いや、お父さんってちょっと面白いなと思って、ちょっと響きましたね。これはここまで白くないんですけど、だいぶでも減っちゃった感じですよね。これだいぶ減りましたよね、朝一から。結構朝一からみんな、結構狙ってた方多いみたいで、この質感ないですよね。 3D プリンターってなかなかいないですよね。かっこいい、形もかっこいいし、で島村さんにもまた下ろします。そうですね、島村さんは月末発注で、受け皿一緒に。じゃあ200個。おお、すごい。島村さん、あ、すぐ売れちゃうって言ってましたよ、やっぱりアキさんは。出したらもうすぐ売れちゃうって、すごいな。はい、じゃあちょっと島村さんでまた買いますね。ありがとうございます。いや、このムハンってどうやったら思いつくんですかね、この沼木春太。追い詰められてどういうこと。何か考えなきゃっていう。いや、めっちゃいいですね、これ。皆さんに反対されたんですか、沼木春太。売れないよ。何って何みたいな。いや、でもこれ沼木春太が買いますよ。もう全部使ってますね。最近全部使うから1年でこれがこれした、すごいですね。全部このリフレクターと LED の組み合わせで、まあ、アマテラスかあのヘリオスかで 100% もう LED の外にはもう1回は出せない。あれ、もともと植物育てられたんですか。そうですね、まあ、植物自体は結構昔からやってたんですけど、はい、蜂の方が多いですね、僕。どっちかというと美角よりも。へこれも1年半ちょいかな、2年は経ってないです、ね、これ白毛ですか。さっきの、いや、これはシーザー。あ、シーザー、あ、シーザー、はい、シーザーでこんなにでかくなるんですよ、はい、シーザー、これが1年で、1年10ヶ月くらいかな。すごい。じゃあやっぱりこのリフレクターは必要ですね。まあ、あの板にもいいんですけど、
いいですね、このアームも、はい、眩しいんで、僕のおすすめはこいつを使って棚のこっち側につけてこう向けると眩しい。なるほどリフレクターもそうですし、やっぱ生活できないですよね、本当に。眩しい。もうこれでこれだけ明るさも上がるんで、光もめちゃくちゃ集中しますね、やっぱり、はい、もう全然違います。うちにあるの全部つけたら一体何個買わなきゃいけなくなるんだろうって めちゃくちゃ。でも結構まとめ買いしますよ。やっぱりそうですか。2、30個買ってる人多いですね。特にやっぱアガベ多肉の方たちが多いですよね。やっぱり、うち6個ぐらい あるんですか。美格は言うてあれですけど、そんなでもないですけど。これが植物モチーフにして描いたイラスト 3D アートみたいですね。結構どれもいい感じで、何か買おうと思います。やっぱりビカップかな、買うなら。グラキリスめっちゃ量系、やっぱり開墾植物見ちゃいますね。太陽光だったらすぐなんですけど、太陽光とか植物 LED とかでは光るって面白いですね。光って確かに。いや、まあ本当に暗いところだと壁とかも、はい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 、結構明るくじゃ光るんですね。そうですね、大体1時間ぐらいでこわっとぼんやりした。円形メーカーさんなんですか、もともとは。この八景さんって、まあ、そうですね、円形にちょっと着用してます。これ何ですか、これ。ラベルで。あ、ラベル、タグ、タグみたいな。へぇ、すごい。まあ、ササメルキの方に刺して。あ、なるほどなるほど、面白い。グラキリスは何なんですか。この木でできたグラキリス。そうですね、アカシアが木で作られてる。作家さんがインドネシア。あ、海外に来たんですか。面白い、かわいいですね、これ。かわいいですよね。へぇ、確かに結構ちゃんと作られてる。いいな。これはこれから販売しないですか。そうですね、まだなんか作家さんの方で完成度高めてる段階です。じゃあ完成度高まってきたら販売するかもしれない。じゃあちょっと楽しみにしてます。ありがとうございます。すごくないですか、これ全部。あ、そう、サライの開口になってる。もうそうなんだ。かわいい。学校はちょっと山崎もいってはない。かわいいな。リグレードワーフ、これがすごい。そんな何回も来たことないですけど、場所から。いただきます。帰りはちょっと寄り道して、あいままさんのポップアップストアにも顔を出しに来ました。エントランスでやってるんですけど、急に美格出てきてめちゃくちゃ違和感がありますが、やっぱり相変わらず素晴らしい株ばっかりですね。ワークショップは入り口の前でやってました。はい、ということで行ってきました、ボタニカルサーカス3。これ第1回2回と今回3回目なんですけど、まあ、去年かな、第2回開催された時に、まあ、インスタのストーリーとかでもよく上がっていて、面白そうなイベントだなと思っていたんですが、その時まだ美格子ではそんなに興味がなくて、今
この第2回と第3回の間に、まあ、皆さんご存知の通り美覚師団に激ハマりしたので、今回行かないわけにはいかないだろうということで、ボタニカルサーカス3ちゃんと行ってきました。でいろいろと購入させてもらったんですけど、まあ、簡単に一部だけ紹介したいと思いますが、まずこれ紹介しないわけにはいかないですよね。沼キーホルダーです。ボタサー行った方もちろん皆さんこれ買いましたよね。沼キーホルダー、これがですね、あの美覚師団の田中さん、月刊美覚師団っていうブログとかされてる方で、これアイママさんのポップアップ前に行った時に、まあ、初めてご挨拶させていただいて、で今回も出展されるということでブースを見てご挨拶少しおしゃべりをさせてもらったんですが、まあそこで売ってたこの沼キーホルダー、めちゃくちゃ良くないですか。これ蓄光なんでちゃんと暗闇で光りますよ。これがですね、なんか自分の中でめちゃくちゃ刺さってしまって、これ買ってあと会う人に結構この沼キーホルダーちゃんと買いましたっておすすめしてると、なんか売り切れちゃったみたいで、この沼キーホルダーはですね、ぜひ今回買わなかった人は後悔してください。めっちゃ可愛いですよね。なんかいや可愛いのか、果たして可愛いのかはもう分かんないんですけど、これめちゃくちゃいいと思います。沼キーホルダーでした。じゃあちょっと沼キーホルダーはここにあるアデディアのバリーにかけておきましょうね。まさかバリーも沼キーホルダーかけられると思ってなかったと思います。でこの月刊美覚師団、 LINE 漫画で美覚師団に関するいろんな情報を配信されてるんですけど、まあ、それが本になったということで、まあ本当に薄い本なんですけど、まあ、これも購入してきました。この LINE 漫画がですね、なかなか美覚師団、まあ私みたいな初心者にとっては、まあ、当たり前だろうということとかも面白おかしく書かれているので、これかなり楽しみに今読んでます。この美覚師団の薄いコミックも一緒に買ってきました。いいですねこれも。ではまたどこかでお会いする機会があったらお話しさせてください。あとはこれか、これが 3D プリンターで作られている、着生版ですね。これもこのサイズが欲しくて、まあ、買ってきたんですけど、なんかこの1日目、今日行ったのが4日だったんですけど、4日に関してはこの板ちょっと持ってくるの忘れちゃったみたいで、まあ、たまたま1個サンプルとしてあったのを購入させてもらいました。これが結構ね、このサイズがちょうどいいですよね。LED ライトのリフレクターとか作られてる方で、3D プリンターで主にいろんなプロダクト作られてるんですけど、これがすごくいい感じで購入これもさせてもらいました。で実はまあこれ前回これはアイママさん行った時に買ったんですけど、まあこの黒色バージョン、このサイズの黒色バージョンと、あとこれがミシン糸を板付けする時に使うものですね。これ全部同じ方から購入させてもらいました。いやこの板いいですよね。ちょっと集めたくなりますよね。でこの板とあと帰りにアイママさんのポップアップ寄って水苔を無理して売ってもらったんで、まあ、この板と水苔があるのでもうちょっと板付けするしかないでしょうということで、まあ最後ちょっと時間が余ってるわけではないんですが、これですね、この美覚師団、もう皆さん何か分かると思いますがバクテリアですね。バクテリアをとうとう買っちまっておりまして、このバクテリアのちょっと板付け、今ポットで栽培してるんですけど、このタイミングでちょっと板付けをしようかなと思いますが、これだけ高級種板付けするの初めてなんで、まあ、ちょっとドキドキしながら板付けしていきたいと思います。いや緊張しますね。ちょっとやってみます。で板に関してはどっちかな黒色に板付けをしていきたいと思います。でこれがさっきも言ったようにバクテリアですが、まあそろそろ板付けしてもいいんじゃないかなと思って板付けを今回はチャレンジしたいと思います。そのために水苔も買ってきました。じゃあまずはこれですね、このポットから抜いていきます。
はい、途中ちょっとすっ飛ばしてると思うんですけど、もうキリがないんでこんなところにしておきたいと思います。もうちょっと水苔持った方が良かったのかなと思いつつ、ちょっともうこれ以上触ってもドツボにはまりそうなんで、これで完了です。まあ一応成長点とかは傷つけてないと思うんで、まあここからちゃんと育っていってくれればいいと思いますが、一旦ちょっと止まっちゃいそうですね。いやー、やっぱり何回板付けをやってもなかなか慣れないので、まあ、もっと数をこなすしかないですね。はい、ということでこのままちょっと終わりにしたいと思いますが、ということで本日ゴールデンウィーク2日目はボタニカルサーカスに行ってきましたという動画でした。プラス板付け動画でした。この板付けに関してはめちゃくちゃ時間かかってるんですけど、もうほぼほぼカットになってると思います。これでゴールデンウィーク1日目2日目とかなり散在してしまったので、最後もう1日だけお休みがあるんですが、最後の1日はちょっと家でゆっくりと園芸をしたいと思います。ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければチャンネル登録もよろしくお願いします。リトマンでした。最後もう1日だけ動画ありますんで、よろしければまた続き見てください。可愛いですね。ちょっと枯れることだけは勘弁してほしいです。